風に戸惑う弱気な僕、通りすがるあの日の影、本当は見た目以上涙もろい過去がある。止めど流るさやか水よ、消せどもゆる魔性の潮。あんなに好きな人に出会う夏は二度とない。人は誰も愛求めて闇にさまよう定め。そして風任せオンマイディスに涙枯れるまで見つめ合うと素直におしゃべりできない。津波のようなわびしさに愛の怯えてる。巡り会えた時から魔法が解けない。鏡のような夢の中で思い出はいつの日も雨。夢が終わり目覚める時、深い闇に夜明けが来る。本当は見た目以上打たれ強い僕がいる。泣き出しそうな空眺めて波に漂うカモメ。きっと夜は情け Oh sweet memory、 旅立ちの胸に人は涙見せずに大人になれない。ガラスのような恋だとは愛の気づいてる。身も心も愛しい人しか見えない。張り裂けそうな胸の奥で悲しみに耐えるのはなぜ。見つめ合うと素直におしゃべりできない。津波のようなわびしさに愛の怯えてる。巡り会えた時から死ぬまで好きと言って鏡のような夢の中で微笑みをくれたのは誰。好きなのに泣いたのはなぜ。思い出はいつの日も雨。はい、こんばんはね。今夜もね、サザンオールスターズのね、津波を歌いました。2016年18月の30日。ね。火曜日の生存確認です。今夜もね、いつものようにさりげなく、生存確認の一環としてこんな風に配信してます。はい、今夜津波ね。はい、こんばんはね。どうも。はい。あ、こんにちは。今日も YouTube ライブやってます。どうもね。LINE さんどうもね。まあ今日も YouTube、 よかったら YouTube の方でね、どうもね。うん。え？大丈夫？はい、どうも。LINE ね、始め、大丈夫ね。音声大丈夫ね。入ってんね。はい、はい、こんばんは。大丈夫、大丈夫、よいしょ。はい、こんばんはね。どうも。お配信できてね、どうも。うん、うん。いい感じだね。はい、どうも。さて、今日も飲みましょうか。うん。今日も飲もうかな。いい感じね。うん。いつも飲みはさりげなく、こんな風に配信してます。ああ、もう、そう、あ、そう、30日。明日みそか最後だね。じゃあ飲もうか、今夜も。今夜もお酒飲みましょう。パック酒、パック酒、男たちの酒。3日目かな。はい、3日目ですね。これね、これいただきます。 YouTube ライブいいのね。今日もこれね、パック酒いきます。
このままいつも通りこの夏場だから、このまま冷蔵庫で冷やしてますんでね。いい感じに冷たくなってます。ああいいね。はい、乾杯。今度ね、スマホだけ持っとこうと思うんだ、あれ。アウトドアでやるときさ。ね、そのためにね、ちょっと前にね、パソコンの充電用に買っても、あったの、これね。ポータブルチャージャーってやつね。まあ、パソコンもできなくもないんだけどね。やっぱパソコンだと時間かかるね。でも、スマホだとすごい、これ。これ、満タン充電で、フル充電で、2回弱ぐらいできるからね、これね。だから、十分、1泊2日だったら十分使えると思うんで、これ持ってって。スマホ1台であって、これ十分だね。前にね、ミニノート一番最初買った時かな、買ってみたんだから。でもやっぱめんどくさくて使ってなかった。普通の USB で充電できて、今度持ってって、そうしようかなと思って。もう荷物軽く済むもんね、キャンプ場とか。特に登山の時ね、登山はもうパソコン持ってかない、大変だ、パソコン。これとスマホ持って、あとコードあれば、ね、これで十分だ。あ、登山の時半身無理だからさ、ね、半身できるのはさ、1000メートルくらいかな、大体。雲取山だったら大体、僕大体、あれ、コードとか持ってわかんないけど、大体ね、七つ石小屋の下ぐらいまで、ね、はい、七つ石小屋と、ブナの、あるでしょ、立て札の、あそこの。普段どこまであるかな、1000メートル、多分1000メートルぐらいだと思う。1000メートルぐらい。高度で言ったら1000メートルぐらい。まではね、携帯の電波届くで、あとは入らないから、圏外だからさ。当然反射できないんで、テントアークは、ね、一応録画して、それで、ね、しようと。じゃあ下の方は早く、僕はね、やっぱ、体力ないから無理があれ、歩きながら撮影できないんでね。でもすごいよな、野間さんとか見るとさ、同じ熊取、2、3年前にさ、野間さんが家族でさ、熊取さん行った動画この間見たけどさ、すごいと思う。結構さ、撮影しながら歩いてね、すごいなと思っちゃった。僕にはできない、あんなの。あんな、さすがだよな、結構体力あるね。みんなその野間さん以外にもさ、よくすごいよね、熊取熊とかさ。登山しながら撮影してんだ、また、カブパパさんとかさ、すごいよね、ほんとね。結構、すごいなと思う。感心したい、僕。よく、結構体力あるんだと思うよ、ね。僕はできない、そういうの。疲れちゃうよ。あ、でも、車、あ、僕は全部、あ、でも、あれみんな車だからね。あれ、野間さんはあれ、村営駐車場まで車で来てたからな。もう全部それもあるかもしれないね、本当に。全部家から全部持って担いでるから、多少その分もあるかもしれない。ね。でも登山いいよ、本当ね。やってる楽しいね。富士山を20代の時登ってるから、でもあそこね、いろいろ、ね、やっぱ富士山は天高無理みたいね。寒いからかな。でもの、まあ確か高度考えたらね、高度を富士山3800ぐらいでしょ。あの高度だったらね、冬場なんてね、もう5合目からでも、あれ、段階で多分、雲取山の、あれ？奥多摩小屋レベルだからね。それは寒いと思う。5合目、半分の段階でね。だからもう5合目からもう一日中氷点下前後だね、気温はね。そう。5合目で、だから5合目で北と10度ぐらい先なんだもんね。そうでしょ？冬場だとこっち10度前後だもんね。最高気温で8度とかね、そんなもんだもん。10度下がると、まあ当然氷点下だ。まあ冬場でも暖かい時は、まあ10度ちょっとこれね、そういう時もか。だから氷点下前後。だから雲取山もあれ、奥多摩小屋とかさ、頂上のあたりは冬場だったら大体氷点下だね、冬場ね。ね、今、だから夏場ちょうどいいんだからね、夏場は。この夏場のマラソン30度ぐらいの暑い時でも20度ぐらいだからね、奥多摩小屋。どんどん夏山とはやっぱ合ってるよね、ほんとね。
本当に20度だから、冷房の設定温度でも20、だいたい25度ぐらいだもんな。それよりだからテストで寒がりも寒いかもしれないね。暑がりは20度でちょうどいいけどね。だから夏場本当、いいよ本当。涼みす、当たり前だよね、高原だもんね。夏とさ、まあ登ってときは暑いよ、体使ってっからさ。でも上は本当涼しいよ。下より2000メートルぐらいだったらさ、10度ぐらい下がるからね。高尾山も600だから、下と3、4度か。3、4度でもやっぱいいかもしれないね。下と比べるとね、涼しいよね、頂上ね。3、4度は大した差ないけどね。こっちに真夏で下で、もう、ものすごい猛暑だと30度以上いるからね。33度です。だから上でもそうしたら30度ぐらいだもんな。まあ、それは、まあ、まあ、海辺は本当、水だからさ、多少は、ま、あれ、温度もたるけどね。でもやっぱね、僕はいいよ、僕は。とか僕の見た肌はさ、日焼けが怖いからね、あれね。もともと色黒はいいけど、僕は赤くなっちゃうからね、ほんと僕は、ね。色が白いとね。だから海辺だとほんと異常に白、赤くなっちゃう、海辺行くと。だから僕、山の方がいいね、やっぱ僕は。登山の基本はね、いつも言う一人だからね、一人のいいところ、自分のペースで登れる。それなんだよね。一番登山で怖いのはさ、何人かで行ってさ、みんな合わせようと思って無理しちゃうこと。それが危険なわけ、自分のペース崩して。登山の危険、それ、富士山もそれは言えるよ。基本一人登山だから、そのために一人で登るためには自分で自分自身でどこを通るのか登山道を把握しとかないとね。基本一人ね、一人だからね。なぜ一人がいいか、一人は自分のペースで登れっから、自分のペースを崩しちゃった時にさ、登山って危ないわけよ。ね、そう、あんまり言わないけどさ、そうだから僕はそういう意味で一人登山を進めます。誰かとだったら合わせなきゃって大変なことになっちゃうからさ。こんばんは。今日はいつも通り、パック酒です。で、冷蔵庫のこの場所をして、冷酒にして。そう、無理しない。自分のペースで歩くと。マギワリさんね、井上さんどうもね。もうつまみ作る前にもう一本飲んじゃって 一杯飲んじゃったな。つまみ作ってくる。まずは一杯。自分、だから僕はね、雲取山登るのに、一杯。登るのにね、登って帰ってくるのに2泊3日ね。だから僕、それが僕に合ってる。七つ石小屋ぐらいで一泊して、で、次の日、ぐるっと行って頂上行ったりね。で、一回戻ってきて、降りたところの奥多摩ぐらいでテント2泊。もうそれでちょうど、で、帰りはそのまま降りて。僕はそのペースがいいよ。体力がある人は一日で行けばいいと思うけどね。僕どうしても朝の9時ぐらいから登るとね、結構辛いんだ。一番最初奥多摩小屋まで一日で行ったけど、そうするとね、4時頃行っちゃうな。4時頃。僕遅いからさ。3時か4時か。そんなもんかな。結構疲れるよね、3時ぐらいだと。朝9時過ぎかな。9時過ぎから登る。もっと早く登ればいいっていうかもしんないけど、僕、荒川区に住んでからさ、荒川区からどうしても行くことも、結構始発ぐらいの電車に乗ってもね、奥多摩駅行って、そっからバスで行くとね、鴨沢から行って、だいたい9時ぐらいになっちゃうんだよね、始発乗ってもね。荒川区の方からね、電車乗り継いでさ、奥多摩からバスで行ってもね、だからどうしても9時。そっかすとさ、奥多摩越えでさ、3時ぐらいだからね。それでちょっと辛いからさ、それで、一番最初はそこで一泊して帰ってきたんだ。だから一番最初は、でも、そう、頂上行かずに奥多摩小屋止まりで帰って、で、この間のお盆休みの時、頂上行きたかったんでね、一回ぐらいはね、七つ石小屋止まりにして、一泊して、次の日、七つ石小屋取って、奥多摩の、あれ、雲取山も頂上まで行って、反対側の雲取山荘を見てきて、どんなもんかなって、それでまた戻って、奥多摩小屋で一泊。
そうして。で、帰りは、やっぱ帰りは楽ね、やっぱね、ほんとね。帰りほんと、3、4時間だもん。ほんと、この間早かった帰り。4時間かかなかったじゃないかな、ほんとね。ほんと早かった。3時間ちょっと、3時間で伸びてこれた。4時間あれば大丈夫、帰りはね。だから、七筋小屋で、考えて、七筋小屋メインにして、一泊も七筋小屋で、まあ、次の日さ、奥多摩をさ、歩き回って、また七筋小屋戻ってきて、また一泊して、そこにか、そういうのもいいかなって考えてる。今度の奥多摩ハイキング、奥多摩登山の時はさ、雲取山行かないでさ、最初七筋小屋でまず一泊して、次の日、あれ、七筋山も登ったりさ、してさ、他の方もあって、いいね。それでまた戻ってきて、七筋小屋。あそこはほんと、一応小屋だからさ、あれ、ちゃんと平らなとこでテント止めやすいんでね。トイレもあるしね。あそこで75トイレ。協力金って言った募金箱があったね。結構あそこトイレ小切れでいいよ、あそこね。一応いいよ、紙も捨ててもいいしね。奥多摩小屋のとこのトイレはさ、紙は捨てらんないからさ、横の、なんだっけ、ボックスに捨てる感じ。あれちょっとね、めんどいからな。あれいい。75はあそこいいよ、トイレがね。あと水もすぐ来る水場があるからさ。奥多摩小屋はね、水場までね、まあ往復10分ぐらいかかっちゃうからね。まあ10分あれば汲んでくれるけどさ、だから。まあテントはどこも500円ね。七筋小屋でも奥多摩小屋でも、山頂から三峯側にちょっと下るところ、雲取山荘も500円泊まらっから、泊まん500円。ビールは1本500円で、ね。日本で1000円。いいよな、あれ、テント最高。まあ山だからね、もちろん配信は無理だけど、動画だけ撮ってね。また行こうから、冬になる前にもう一回行こうと思う、奥多摩小屋。10月ぐらいかな、10月。行こうかなと思う。あ、そうか。9月の敬老、あのシルバーウィークの連中あったら、あの辺一回かな。行こうかな、もう一回。あるよね、シルバーウィークって、そこ連休っぽいの。だから、もし連休あったら、あ、なんないかな。行きたいね。10月でもいい。せめて、10月。10月でもう一回ぐらい奥多摩行きたいな、テントワーク。それ以外、一応ね、休みの時は、連休の時は、一泊キャンプ行くけどね。ああ、やっぱいいや。じゃあ2杯目行こうか、今日の2杯目行きます。どうもね、いいでしょう、だから。今日も日本酒。この角度、コップ酒。2杯目行きます。いい感じだ。乾杯。じゃあ、つまみ作ってくる、つまみ。こんばんは。あ、伊藤さんがどうもね、今夜もね、日本酒飲んでます。もうこれ2杯目。じゃあ、つまみ作ってくる、つまみ。まだ食ってないんだ。ちょっとつまみ作ってくんね。今日は炒め物。炒め物をね、チャラッと作ってきますんでね。炒め物、チャラッと。
はい、今夜のおさい。今夜のおさい、今夜のおつまみはね、炒め物、塩炒めです。はい。今夜塩炒め、見えるかな？かまぼこ。かまぼこね。これ、ゆずきかまぼこじゃんね。そう、ししと。かまぼこはね、こんぐらいの大きさに切ってね。切って、だいたい1本だいたい15、こんぐらいのね。こんぐらいの厚さで。だいたいこれだと。あれ、かまぼこの1個分ね、板1個分。だいたい15枚ぐらいに切れます。それとひしとをヘタ切って、洗ってヘタ切って半分に切って、うん、まあ塩炒め、かまぼこから先に入れて、その時塩も適当に好みの量振って、調味料それだけ適当に、かまぼこがこんくりしたら焦げ目ついたらひしと入れて炒めて、うん、今日はかまぼことひしとの塩炒め、うん、うめえ。どうも、辛口とは書いてあります、これ。あ、木付さんどうも。今日はね、かまぼことししとう。かまぼことししとうの塩炒めです。はい、で、日本酒コップだけ。当然、超100円ぐらいが原価。安い。うん、うわ、いい香りだ、かまぼこのこのし、あ、ししとうだな、この香り。うん。塩、うん。そう、味付けは塩だけ。かまぼこ入れた時に塩をね、ちょっと2つまみぐらい入れて、あとそれで一緒に、ちょっとかまぼこに焦げ目ついたら、このね、で、ししとう入れて、ちょっと煮たみたい。でこれで十分だ、これ。かけてもうまい。塩かけないでいいや。ししとうもさ、辛いもたまにあるからさ、うん。それでいいや。塩だけでいいかもしれない、これ。お蕎麦は塩だけで。うん。そのうち、七味ないんだ、僕。一味はね、いつも、大体ね、いつも買ってんだけどね。一味ね。七味はあんまもう買い置きしてないからさ、ないから。一味しかないかもしれない。うん。ああ。うん。うまいね、かまぼこ。これ、今日はゆずきかまぼこ。これ、セールで100円しないときに70円ぐらいで買ったやつだ。石灯もこれ1パック30円ぐらいかな、この間。で、100円ちょっと。これ1皿150円ぐらい。うまい。でも、石灯だからさ、辛いのあるからね。石灯って中にたまに辛いのあるでしょ。辛さはこれで大丈夫だから、石灯だから。うん。うん。塩だけで今日は。お、今辛いの当たった。うめ。今日かまぼことししとう。そう。昨日もそうだよ。かつひこ T シャツです。かつひこ T シャツ。あ、うまいかまぼこ。うま。だいたいこんぐらいに切るとだいたい1本1つのかまぼこ板で、あれでしょ、あれだいたい15切れぐらいそれなるね。あで、ししとう、うん、いいね。でも今日買い置き、前にこの間日曜日、一昨日か日曜日買っといたやつ、かまぼこもっと前かな、安い時買って。いや、でも買い置き。うめえじゃん。ししとうかまぼこ塩炒め。うん。ああ。うまいね。あ。うん。ししとう普通にさ、半分切っただけ。下手は手でさ、洗った後手でつまんで、あと切る半分。
まあ。やっぱりこっちの方が音いいね、こっちの方がね、いいでしょ。YouTube ライブ。ああ、もうこれ2杯目だからさ。かまぼこいいね。安いさ。100円しないで買うからね、かまぼこ。あれ、板1枚分ね。かまぼこ。あれ1個使って、炒めもうまいよな。うん。どうも。うん、もやしもいいね。うん。でも、もやしはなんて、あれ、足が速いからさ、もやしってさ。あれね、ほんとだからね。買い置きはできない、あれ。食べたぜ、買わないとね、もやしって。結構すぐ酸っぱくなっちゃうんだよ、あれ。もやしって。早いもん、あれ。あれがね、もやしはね。これ、シシトウはさ、これ、日曜か。日曜日買ったんだから、日曜日。うん。だから、月火、今日は2日だったもん。うん。もやしは安くていいけどね、食べたいのに、ね、食べるときに買わないとね。安いからってまとめて買ってもさ、ラーメン屋とかだったらさ、ね、具でいっぱい使うけどさ、普通の家でもやし大量に買っても食い切れねえからさ、悪くなっちゃうからさ。ね、もやしってすぐ傷んじゃうんだもんね、あれ。すぐ酸っぱくなっちゃって、匂うからね。もやしはね、それだよね。食べるとき買わないとね。それだよ、そうだね、もやし。そうですね、もやし、そう、10円。大黒屋がそう、大黒屋だいたい。10円台ですね、だいたい。もやし、10円台。ね、大黒屋。黄色い看板だ、そうね。うん。もやしは室内だからね。ね。室内栽培だから、ね、天候に左右されない。それはいいんだよね。うん、うん、だからもやしはね、食べるときに買うわね、もやし食べるときね。今日もやし食べるから買おうね。買い安いからって買っちゃダメよ。だからシコカツとか言ってな、すごいね。シコカツ何や、シコカツ。まあ別に僕はいいよ。前いつも言ってるようにね、家路さんがさ、僕のことを真似てさ、真似た絵を描いて、しこかせて動画作ってくれ。別に僕は構わないからさ、いつも言ってるように、こうやってさ、動画配信、動画アップしてるからにはさ、そんなもん覚悟の上なんで、好きにやってくださいだから。わかった？うん。だから僕は、だからそんな意味で、石田さんのことをどうも思ってませんよ。うん。しょうがないもん。僕がこうやってさ、自分がやりたいように動画アップ、動画配信やってるからさ、それやるからには、そんなもんは適当に流さないとね。僕はそういう人間です。いや、別に何されても構わないから。その覚悟がなければね、ネットを楽しんでいけないし、動画配信、動画アップやっちゃいけない。これ大事なこと、大事。これからね、インターネット配信とかさ、動画アップしたい人はさ、その辺は覚悟だよ。絶対いるからさ、こんな僕みたいにさ、登録者少ないところでもさ、いるんだよ、ほんと。ね。うん。でそんなもん別に適当に流せるような人じゃないとダメよ。何されたって。それでそんなことやられたら当たり前だから、そんなもん。関係ねえから、やられたら当たり前と思ってください、別に。そんなもん。うん、別に。どうってことねえもん、あんなもん。家石田さんがさ、僕を使った動画を何を作ろう関係ねえし、適当に作りたい人は作ってください、別に。関係ありません。うん。これが大事の？これ、別に。よほど締まりがないとあんなもん見えない。よほど締まりがないと家石田さんの動画なんか見ませんよ。僕なんかさ、仕事で疲れちゃったからさ、そんなもん見てる余裕もないよ。うん、はっきり言って配信するだけでいっぱいいっぱいだもん、ほんと。仕事で疲れてる時なんかね、配信するだけいっぱいいっぱいだもん。
だから2チャンネル見てさ悩むのはさよほどいい証え時間がある証拠でしょあれ。だからもう2チャンネルなんか見てる時間ないやんなの。仕事してたらそんなの見てる余裕ねえよね、うん、そうだあんなもん2チャンネル見てさこんなこと書かれたって文句言ってるのはさいい時間がある証拠だよあんなの。時間がないよ普通の人はさ仕事から帰ったらさまあ洗濯したりさ料理したりさやることあんもんな。そんなもん見てたら寝る時間なくなっちゃうよ。うんそうよ。でも2チャンネル見てないだろうと思う。ネットの初めの頃は見たけどさあの頃はネットがメインであれあれそういっぱいいっぱいそうよ。普通に仕事してたらそうです当たり前じゃないか。2チャンネル見てさいろいろさ悩んでる人間はさよほど暇だと僕はそう思う。僕に言わせればさ2チャンネル見てさ自分のこと変な風に書かれてるってさ悩むんだったらそんな時間があるんだったら本を読めって言いたい僕は。ねえくだらねえ、うん、2チャンネルってそういうもんなんだよ本当。いろんなことをさいろんな物事をさ好き勝手に書くとかそこああいう掲示板なんだああいう掲示板なんだからねいいんだよ何書いたってで書かれた人がさ自分のこと書かれて嫌な思いするの見なきゃいいんだよあんな。そうよそうよバカみたいテレビもそうよ本当バカみたいテレビ見るんだったらさ読書しろって感じがする僕は、うん、まあいいか好きそれは好き放題うんそういう、ね、自分で読むってことこれすごいよこれって読書のいいところ特に文系読書ね文系読書のいいところ文系読書は自分が映画監督でもあり演出家なんだで出演者になるね本を読みながらさ自分の中でさ知ってるさ有名人やタレントさんをはねだいたいそうだよねだいたい本読む人って自分の中で設定して読んでんだあれそうよそれそうでしょ読書の面白いよあれ読み手がさドラマ制作者であり映画制作者なんだ読書ってあれがいいんだあれそれは読書文芸読書の面白いとこ日本を文芸を読みながらさ自分の中でさ この俳優さんこの役に当てはめて読んだりさあれがいいんですよ、うん、面白いよあれ、うん、例えば僕坊ちゃんなんかまあまあ一般的に有名な小説として夏目漱石さんの坊ちゃんある僕はね坊ちゃんの場合ねあの山嵐はねよく当てはまるのねうんクヤマ・マサハルかなあの人も山嵐にするかな、うん、ああやって自分のさ知っている有名人とかタレントをさハーサーってしてさそれは面白いそれそれは読書の楽しみの一つだと思うそれ文芸読書の楽しみの一つ出てくる登場人物をさ自分の中でさ有名人が手はめて読むんだよそれは面白いぞ僕そうやってこう中学高校の頃から来たからね、うん、面白いよそれ、うんうん、僕はテレビを僕はこういう人間だからさチャンネル権なかったんだよチャンネル権が家実家にはテレビあるけどさ見たいテレビ見れなかったんだよねどうせ見たいテレビねえんだった番組なんだったらさってことで本読むようになった。もうそういう人間。こういう見ての通りさ、情けない人間だからさ、全然チャンネル権なかったわけ、実家でもさ、うん。見たいテレビ番組、見たい、自分が見たいテレビ番組見れなかった。で、そんだったらテレビなんか見ねえやってなって、ラジオ自体本読むようになったわけね。でもそれもいいと思うと、うん。バカみたいなテレビ見んじゃなくて、くだらねえよ、テレビなんか。ね、僕はそういう人間チャンネル権なかったからねチャンネル権
結局あれだもんな、姉が見たい番組見て、姉にはかなわなかったよ。でもそのしょうがないで、僕部屋にこもって好きな作家さんの文庫本読んでた。これは勝彦さんの読書です。でも本読んでもいろんなこと考えるからさ、本はいいよ、読むと。今の僕はさ、今44歳。本を読むことによっていろんなことわかる。生きるって何なのか。そんなこともわかるからね。だから読んでくうちにいろいろ考えるからさ。いろいろ考えるんだよ。さて、また飲もうか、ちゃんも。もう空っぽだね。3杯目行こうか。3杯目、じゃあさ、これ最後にしようかな、3杯目。はい、乾杯。エロ小説はね、池波正太郎さん。あれ、池波さんあれ、面白いぞ、あれ、ほんと。池波さんの小説。エロ小説として読んでも面白い。あ、こんばんは。松野力さん、どうもね。今日はね、もう半分ぐらいだよ。これかまぼことね、何これ、かまぼこと、あれ、ししとうの炒め物、醤油と。今日はね、かまぼことししとうの塩炒め。かまぼこは普通の板についてかまぼこを適当に切って、塩炒め。で、ししとう。砂糖って半分切って。うまい。で、コップだけ。これ3杯目なんでね、3杯目。うまい、かまぼこうめえ。醤油は入れても醤油炒めね。うまい。で、ししとう。あとはししとうだけだ。ね、うまい。で、コップだけ。目だし。音はいいね。最後のシシトウ。これ最後、シシトウ最後。で、日本酒がいいね。これもう、これで最後しようわ。また明日行こう。また明日もあるね。いいね。大丈夫。まあ、いいじゃないか。
人はそれぞれお互い様、これ大事よ。みんなお互い様だからさ、ね。それ忘れないように、ね。だから僕の動画にはタグにお互い様ってあるでしょ。忘れないために。みんなお互い様だからね。うん。この世の中にいろんな人が いっぱいいますが、ね、みんなお互い様よ。いろんな人がいますが、いいことしかしない人間もいないし、悪いことしかしない人間もいません。ね、人間はね。いいこともするし、悪いこともするんだよ。ね。うん。それ忘れないようにね。お互い様。どんどん正義家でもそうでしょ、ほんと。ね。みんな。どんどん、ね。わかるよね、みんな。小池さんだってそうだよ、みんなと。みんなそれだけことやってるんですよ、みんな。その LINE だよね、その LINE。こっから これ以上やるけど、やらないかどうか。ね。僕、おっぱいはいいよ。おっぱい見たい人はさ、ソープランド行きましょう。一生懸命働いて。ソープランド行けばおっぱい見れるよ。若い子の。ね。ソープランド行こう、おっぱい見たい人。ソープランドいいとこだ。そこはさ、そこだよね、あれね。ソープランドはさ。普通に女の子の全裸見れるしさ、可愛い子にさ、自分の下半身をさ、洗ってもらったりさ、仕事でもできるんだよね。ねえ。あれ、実際者がね、ありえないもん、あんなこと。まあ、恋人は別だとしてもさ、うん。普通ないもんね、あれ。普通に生きて、ソープランド以外でさ、お年頃の女の子にさ、自分の下半身をさ、洗ってもらったりさ、しごいてもらってるのって。絶対ソープランドのしかないもんね。うん。うん。いや、そういうもん、ソープランドってすごいと思うよ、あれ。あれすごいよ、あれ。まあちょっとサービス料って、サービス料として1万5千ぐらいかかるけどもさ、あれ、うん。僕はさ、電車通るのどうしようちょっとね、電車通るのちょっと難しいんで行かない。車持ってないからね。うん。車あれば行きたいな、どう、有名だもんね、動画、YouTube のさ、ソロ動画でもさ、ソロキャンプの動詞って有名だけどさ、僕か。動詞検索したけど結構ね、歩いて行くにはちょっとね、辛いんだよね、あそこやっぱね。だから僕行くのはね、埼玉とか群馬のあの辺のやつ。山梨はちょっと遠いよ、あれ。大変だよ。でも本当に何億か、だから宝くじが当たったらね、もし宝くじで一等当たったら僕はソープランド行きたい。いいよな、女の子に洗ってもらって。たまんねえよな、あれ。たまらねえ。うん。ああいったソープとか夫婦が働く女の子っていろいろある子だからさ。うん。いいよ、やっぱ、うん。もうほんとお金あったらほんと毎日でも行きたい、僕ソープランド。でもないから行けないよ。毎日なんか行ってらんねえ、あれ。入浴料とサービス料で2万ぐらいいってんもんな。うん。うん。当たったら、当たんないけど、多分当たんないけど、だって買わないから。最初から宝くじ買わないけど。宝くじ買わないもんな。たまにさ、遊びで買うけどさ、そんだけだもんと。普通買わない、僕は。宝くじ買うんだと僕は鳥皮買う。なんて現実的なんでしょう。宝くじ買うんだったら僕はその分鳥皮買う。うん、するよ。うん。今日も寝る前にね、下半身をひごくよ。うん。鳥皮安いもんね。うん。バカみたいに宝く、僕の父親がそうだったな。バカみたいな感じだあれ。宝くじ買うぐらいだったら鳥皮買った方がいいじゃないか。鳥皮安いもんな。100g スーパーでも高めだけど70円ぐらいで買えるもんね、あれね。
はい、こんばんは。今日もね、これ飲んでます。日本酒。ああ、いい感じだ。今日はもうそろそろ終わろうかな。これ飲んで終わろうか。ああ、いい感じだ。また明日頑張りましょう。水曜、水曜日。今日の魚はね、かまぼこ、今日はね、つまみはかまぼことししとうの塩炒めで、もう食べ終わった。今動画見てない。わかった？ごめんね、もう食べ終わった。次はね、今度、今週末多分土日休みだったら行きます。土日休みだったら。今週末ね。大事だからね、土日休みだったら行きますよ、キャンプ。じゃあ、そう。おやすみなさい。でもまたね、今来た人は動画見てくださいし、また毎日やってるからまた明日。明日も仕事から帰宅してやってますんでね。おやすみなさい。ありがとう。おやすみなさい。おやすみ。じゃあ、スティックもから先に終わろうかな。ではまたね。あ、スティックも終わりました。りがとう。また毎晩毎日やってるんで。生存確認時間として毎日配信。そんでいかんか。もうドラマ見のあれ職場の昼休みでさ、NHK のあれ連続テレビ小説テレビしか見ないからさ、とんでいかんか。楽しみね。もうクライマックスで、もうあと来月一歩だもんだぞね。 どうなの、どう楽しみであれ、どうなのか。ちょっとね、どうなのかな、あれね。楽しみ。家じゃテレビ見ねえからさ。楽しみな、あれ。かわいいね、あの子。とその姉ちゃんの、あの主人公の女の子ね。僕はかわいいと思うよ。あの子かわいいと思う。ネットの書き込み見てたさ、いろいろあるけどさ、同世代の女性、女の子にはさ、でもちょっと嫌われてるけど、僕は可愛いと思う、あの子。なんだっけ、あの子、美月ちゃん、可愛いね、あの子ね。僕、あんな子と一緒にしてなりたいな。僕ね、ここだ、夢ね、ここだけで言うけどさ。あんな子と結婚したいですね、僕はね、とどねちゃんのあの子。可愛い、あの子。かわいいよね、あの子ね。ホリプロのゴリ押しとか言われて、見てるんだよ、あれ。ネット見てて、そうだよ、あの子。そうよ、あれ。ホリプロのゴリ押しとか。ね、オスカーのゴリ押しが、あれ。剛力あやめちゃんでしょ。ね、ホリプロのゴリ押しが、あの子ね。今ネットじゃそう言われてんだよ、今。あの子美月ちゃんね。まあそうかな。まあそうか。ホリプロ結構でかいからね。かわいいよね、僕。あの子にね、しゃぶってもらう。その日の夜寝る前、あの子にね、あの子の口でね、
しゃぶってもらえて、僕と想像しながら寝てますよ。いいよね、あの子。かわいいよね、あれね。三月ちゃんの口で僕の下半身をさ、しゃぶってもらったとこ想像しながら 寝てるんだ。わけがキャンプね、僕と行くよ。あんな可愛い子にさ、たまらないよね、ほんと。あんな可愛い子にさ。あや、登録ありがとう。でもあんな美月ちゃんみたいなあんな可愛い子にさ、本当加えてもらったらたまんないよね、本当。ありえないよ。絶対ありえない。絶対ありえないけどさ、嬉しいよ。ね。ありがとうね。いや、今日もう遅いんで、これもうおしまいしょ、これで。今日もこれ、まだあれ、男だけの酒、まだ明日分ありますんで、ちょっと安心。で、おやすみなさい。ありがとうね。そう、お互い様にいろんなことを想像しながら生きていこうね。おやすみなさい。また明日。明日も仕事から帰宅次第やりたいと思いますんで、おやすみ。終わります。ではまた。ではまたね、おやすみね。ありがとう。また明日。